今年の夏、東京で開催が予定されているオリンピック・パラリンピック、56年ぶりに日本で開催される大会に向けて、守山市はトルコ共和国のホストタウンとして登録。ゴールボールと視覚障害者柔道の2つのパラ種目を受け入れています。昨年12月5日には、トルコ文化やパラスポーツを多くの人に体験してもらおうと応援イベントが開催されました。リオのパラリンピックでは、トルコのゴールボールの女子チームは見事金メダルを取られています。世界的に活躍されている選手がこの森山にお越しいただける予定であります。今回体験できるパラスポーツは、ゴールボール、カローリング、車椅子バスケット、ボッチャ、スローイングビンゴ、ディスゲッターなど盛りだくさん。特にホストタウンとして受け入れる種目、ゴールボールの体験では、ボールをブロックしたり、アイシェードと呼ばれるゴーグルをつけて、目が見えない状態でプレーを体験しました。この日はモーリー森山ふるさと大使を務めるファミリーレストランも参加。体験してみてどうですか？その音にあんだけ注目するってことが今まであんまりないから、だから正直その鈴の音鳴ってるけど、どこが分からなかった俺。ほんで勢いが分からんから、見えてへんからね、めっちゃ怖かったね。でもなんか僕は止めることとかできひんかったけど、原田君止めたりとか。止めた。でもどういう感覚？そこにボールあるはずやのに急にここに来るから、めっちゃびっくりしたんですけど、なんか止めたらなんかこう達成感というか、あよっしゃってもう一回止めたろみたいな気分にはなりますね。いやーなんかね、一度体験してみたらこの感じわかると思いますので、はい、ぜひちょっと体験してみてください。はい、楽しかった。メルハバー。トルコ文化コーナーではトルコ語で挨拶が交わされていました。一つは覚えておきたいですね。トルコの言葉や文化を教えてくれているのは藤田ギュネシ推進員、守山市とトルコの橋渡し役です。こちらの方なんですけど、トルコのパラリンピック代表選手ゴールボールと視覚障害者柔道のパラリンピックの代表選手に向けてメッセージを書くコーナーです。もう皆さん書いてるんですけど、頑張ってください、あなたを応援しています、森山に待っていますなど、先ほどファミリーレストランも書いてくれました、ようこそ森山へっていうのを書いてくれまして、トルコと、森山の間つながっていても永遠にその2つの都市の間がこれからもどんどんこう、距離が近づいていったらいいなと思っています。トルパラに参加した皆さんからトルコ代表選手へエールを届けます。トルコ代表、頑張れ。守山市はトルコ共和国とのホストタウン交流の取り組みを契機として、文化・スポーツ交流を通じた共生社会の実現を目指しています。その取り組みを特別番組東京パラホストタウン交流がつなぐ絆でご紹介します。ぜひご覧ください。